みのくりチャンネル。よし、寒くなってきました。閉めます。中ちゃん閉めますよ。閉めます。いやいやいや、寒いわ。寒い寒い、急に寒い、急に寒い。よいしょ。ちょっと火落ちるだけで寒い。寒いね。ちょっと甘いね。ちょっと待って、ちょっと待って。噛んでですけど、噛んでないよな。噛んでない。幅が広すぎたんですか。テント、あれ俺だってこれもう開けてないもんね。ちょっと待って、ちょっと待って。今回もラウンジシェルみたいなもんだって。前回以上のラウンジシェルだな、これ。そういうもんだろ。なんで縛るのなんだろう。いや、やっぱね、幅が広すぎるんですよ。幅広いな、ちょっと待ってな。テントの幅が広すぎるんですよ、多分。ピンと張ってあるんだ。全然下がんないです。張りすぎたってことは、はい、張りすぎだと思います。張りすぎだな。はい、張りすぎです。もうちょい横が緩いから。そうですね。はい。ほんのちょっとで多分だよ。了解です。ちょっと待ってください。さっきよりは下がるんですよ。やってみて。うわ、めっちゃ頑張ってですね。本当だ、はい、勝手にも上がっちゃいます。これはもう無理せずちょっと縮小しましょう。トラブル発生、トラブル発生。こんなもんでこんなもんでしょ。なるほど。まだ全然、こっちも発見しちゃうんだ。こんなもんでしょ。ちょっと張りすぎなのかな、これね。もうちょいかな。あ、でもさっきより全然下がりましたね。さっきより下がるけど、結構危険なチャックの感じだな。危ないですよ。止めましょう。これ一個緩めましょう。そうだね。緩めていいですか。はい、緩めてください。緩めますよ。はい、はい、どんなもんでしょう。もうちょいだ。もうちょい。これで閉まった。閉まったは閉まったな。閉まりました。うん。閉まったは閉まったけど、もうちょっと全体的に緩めます。そうそう。片側って緩めてないんで、こっちもじゃあ緩めますね。チャックがもういかれてんな、多分。いや、でもこれで緩めてスムーズだった。あ、いくわ。それで緩めるのがいいわ。どんなもんでしょう。いいね。うん。これならいけるわ。閉まる。閉まる。これでいいか。これで閉まる。はい。それで。ありがとうございます。あとクックさん、その外のペグだけ僕は打たないで。仮止めだ。さっきのやつね。はい。ああ、もう全然スムーズじゃないですか。なんだけどここがね、止まります、ね。ここは詰まる。でもチャックがね、いかれてんだよな。ああ、そうっすね。うん。これがポールなんで、一回クレ556っすね、うん、ここがね、一回クレ556っすね。これなんだよ、これだ。ああ、そこ止まりますね。ね、ここだ。ここが。なるほど。やっぱりスノーピークだな。本当は。やっぱ作りが大雑把だわ、これ。やっぱな、ここ大事なとこだもんな、これ。ポールマン。まあでも夏場はフルオープンですけどね。よくよく考えたら、クリスさん。俺ら夏泊まった時、ここ閉めたこと一回もないっすよ。だからめっちゃパンパンに張ってたんですよ。そういうことだ。いつも巻いてたし。そうだな。なるほど。やっぱスノーピークだな。もしかこっち緩めるとちょっと張りやすい。
でもね、基本さ、あのチャック閉めたままテント張るんだけど、そうしない、それでそうしないと閉まんないんだよ基本的に。でもやってたんだけどね。ああ、ろうそく塗るか、クレ556か、クレ556か、これチャックここか、はい、こいつだ、このままちょっと薄い、そうなんですよ、薄いよね、噛み合ってない、噛み合ってない感じだよね、ちょっと怖いっすよね、怖いな。開けて、そうだよね、開けて止まるとこで中腰出入りがいいですから、そのぐらいで一回中腰出入りですね、はい、それ以上開けるとちょっとまた閉めるのめんどくせんで、そうだよな、これな、はい、こういうのやっぱさ、スノーピークだと永久保証だもんな。おら、あ、やべやべやべ、やっちゃったな、これ。これもやる、これわーやべえやつだ。いや、もうラウンジシェルになったこれやべえやつだ、なんか。ちょっとほら、ラウンジシェルになったこれやべえやつだな。もう、どうしたの、押さえてください。ほら、こうなる。あ、もうラウンジシェルだ。ちょっと待ってよ、もうラウンジシェルだ、これ。噛んでるし。ガッチガチに噛み合っています。そうだよな。はい。一回でも全部負けちゃってください。はい。ほら、これがやっぱ。まあ、結果じゃあ今日はこのぐらいのラウンジシェルしますか。そうだね。今日は。もしくはそれでもう一回下げてみてどんなもんか。あ、でもさっきよりいいかも。さっきよりいいかも。はい。ね、ここはやっぱ怪しいよね。そこ怪しいんですよ。じゃあここだ。ここまでだな。そこまでですね。ここまで気をつけて。あ、でもちょっともう全体的に隙間多いっすね。多いな。いや、ちょっと怖いっすね。コールマンだ、これはな、コールマン。やっぱスノピだ、やっぱスノピだな。あとやっぱスノピだ。やっぱまだ若干張りすぎてるんですかね。ただまあこれ張らないとね、ダメなんですよ。張ってていいんですよ、張ってていいの。張ってて。すげえ横張ってますよ。張っててさ、張ってていいのよ、これ。張ってて閉まんないとダメなの。で、今まで張っててしまってたのが、いや、もうダメだな、これどうすんだよ、俺修理とかしてくれんのかな、どうなんすかね。そう思うとやっぱスノピだな、まあ、パーツだけ売ってそうですけどね、うん、そう思うとやっぱりスノーピークだわ。いやいやいや、テントトラブル、テントトラブル出た。あ、そう、そういうことね。そうするとやっぱスノーピークだわ、こりゃ。よし、タグードつけますよ。やっぱいい寝袋だな。タグードついたよ、タグードついた。やっぱいい寝袋だな。ということはやっぱいい寝袋かも、中。ね。ほら、今もう、もう。いやこのコールマントラブルで。コールマントラブル。これチャックのトラブルが一番怖いね。いや、こんなんだって、たまたまこっちだったらいいですけど、いやいやいや、本当こっちだったらもう死亡ですよ。そうな。やっぱテントっていいやつじゃねえとダメだなって、これだって相当あれなんだけどな。たまたまここだったからよかったですけど、そっち側だったらまあ今日の俺らはもう死んでましたよ。いやー、まいったこりゃ。ちょっとね、タクードつけました。一酸化炭素チェッカーもついてますんで。本当ですか。なんかだんだんと、はい、なんか眠くなってきましたね。ちょっとあれ、ちょっと一酸化炭素チェッカーの自覚症状ないらしいから。え、マジっすか。あの無臭なんだよ、あの匂いないんだよ。一酸化炭素、一酸化炭素の匂いだから知らないうちに頭が血と痛いなと思ったらもうちょっと気をつけて。おー、頭痛いな。でも酒飲みすぎて頭痛いなのか。まあまあまあね、それあるからね。ほら、でもさ、いいんじゃない。閉めたら9度。俺やっぱあったかいもん。外 6.8 度、外 6.8 度、今9度。外もすげえ普通に寒いっす。まあでも2度ぐらいだ、違いは。こっからだね、今100度今炊いたんで。そうそう、これが10度超えたら、いや、そうね。お、すごい、置いとこうか。はい。これで10度超えたら、いよいよ、ラウンジシェルでやっぱ寝るのは厳しいだっていう。そうだな。証明ですよ。そういうことは。はい。今、まだ4時15分。だからもうちょっと日の入りっすね。そうだね。でも、あれだな。やっぱ足元寒いな。まあ、足元はしょうがない。クロックスだと。はい。俺も今、ちょっとブーツは。もうサンダルなんであれですけど、シャワーサンダルだから。いや、ほんとだ。足元は、ちょっと、ブーツの方が。徐々にやっぱあれですね、日が落ちてくると寒くなってきますね。しょうがないです、冬なんで。冬なんでね。でも、前回より快適だわ、やっぱ、今んとこ。
あ、まあまあまあ、ラウンジシェルよりかは。ラウンジシェルよりかは。あと怖いのチャックで。本当に。だから最終的には寝袋か。やっぱ救ってくれるのは。いや、寝袋です。寝袋だな。己を、己の命をた、もう保つには。それだな。そう。で、これで、あの、好きな長さで止まる。これで。で、もっとすごいのは中ビール。で、これ台にして置くとキャンドル。ああ、はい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 。ほんで、おお、キャンドルみたいな形。あ、これキャンドルモードです。キャンドルモード寂しくなってますね。キャンドルモード寂しいでしょ。じゃあ普通に戻すけど、やっぱそういう使い方もできるんだ。そういうことなんですよ。こっちの側がそうやって半透明なので、そのままテーブルに置いてみようかですね。そうなんですよ。すごくなんかこれは優秀。ほんで、あとお休みモードやったじゃん、この間。はい。あの、静かになると暗くなるやつ、ね、暗くなるやつ、はい、あれもすごいでしょ。すげえ。ホースでいくらぐらいしたっけ？6000円ぐらいしたっけ？お月1万円すんだよ。1万円もした。ちっちゃいホオズキもあるのさ、それ4000円ぐらいかな。そっか、羽ホオズキってやつ。俺これでじゃあミニホオズキのみたいな。そうそう、ミニホオズキ4000円だ。これでっけえの1万円すんさ。そう、あと LINE とコラボして、なんかクマがこう、あの、何言うの？はい、LINE の。なんていうクマあれ。あ、ちょっとわかるっす。コニーちゃん。わかる。わかる。いますよね。いるよね。あれが、茶色いやつ、ね、あれが乗ってるのは1万3000円とか、そうね。乗ってなくていいっす、乗ってなくていいっす。これ今度、あの、2020年、その、スポットホオズキって言って、こう、吊るした状態で、あの、向きをスポットライトみたいに、こう、固定で変えられるやつが出た。それもいいなと思って。スポットホオズキ。でも、そうすると、うん、多分、わかんないですけど、使い方的に、何個かホオズキを、何個かホオズキ、そうです。ぶら下げて、要は、こうやって、ね、間接照明、間接照明的に、おしゃれにできる。できるってことですね。そういうこと。すげえ。すげえ考えられてるわ。天才だな。本当に。いやー、コールマンか。やっぱその点のスノーピークの安心はあるな。そうだな。チャック問題な。チャック問題な。そう、ね。まさかのね。そうするとやっぱラウンジシェルの中でいかに暮らせるかっていう考えると、やっぱ寝袋ですわ。いい寝袋、ね、ストーブを買うより寝袋。マジで見に行こうね。モンベル、モンベル、モンベル、モンベルか、なんか登山専門店みたいなとこ行って、やっぱ見てると、その加減温度が、あの、低くなればなるほどやっぱ大きくなっていくみたい。あ、サイズがってことですか。そう、要はそう、収納した時の、丸めた時の。ああ、まあ、それはしょうがないです。それはもうしょうがないです。あの、ちょっと値段いいやつの、やっぱり、登山用はコンパクトじゃなくちゃいけないね。そうですよね。持ち運び全体ですもんね。高いものほど、いや、そういうことになるわけだろうな、きっとな。でも、どっちみち車で絶対来るから、でかくてもいい。まあ、でかくてもいい。いっちゃいい。コンパクトにならなくてもいい。そう。あと、モンブランのその、ダウンハガー。800とかいうのは、まあ、なんかストレッチがすげえ。モンブラン？モンブラン？あ、モンベル？俺なんで急に栗のケーキ出てきたのかなと思って。モンブラン？モンベル。モンベル。モンベル。いや、割とあったけじゃん。いや、そうなんすよ。ね。やっぱ締めるとあったかいですね。締めるとあったかい。前回はこれでどんどん風入ってきたっけな。確かに。上も空いてたしな。これもまあまあ、でもここ空いてるっちゃ空いてる、ね、そうそう、空いてるっちゃ空いてるから、空気はまあ一応入ってきてね。下こっちは閉まるんですけどね。そうね、こっちはここは開くんですけど、空いてるよね。こっちもしょうがないですけど、うん、開きっぱだよね。下も、あ、下は繋がってる。うん、そうか、このコールマン乗っちゃったな。やっぱスノピだな。そしたらまあまあいいや、これは。そうするとラウンジシェルだ、やっぱり。シェルでどう生き延びるか。俺らそういうなんか命を懸けた戦いしてるわけじゃないですけど。
いや、ラウンジシェルで過ごす前提ならもういい寝袋寝袋だな。だいたいラウンジシェルで寝ないんだもん普通でしょ。いや寝ちゃダメさ、あんなクソ寒いんだもん。そうだな、命が危険だよ。まあまあ暖かいじゃん。また動画止めないと、あ、また電気毛布死にますよ。電気毛布死ぬ。ミノクリチャンネル。